どうも皆さんこんばんは、ごはんです。久々のオセロニア動画です。いやね、夏もあっという間に過ぎてね、少し肌寒い季節になってきましたが、皆さんお元気ですかということでですね、ツイッターの方ではちょっと報告したんですけど、私もですね、ついにマスタークラスに到達することができました。いやー嬉しいオセロニアがリリースされて今8ヶ月か9ヶ月かな。まあね、一応無課金でねコツコツやってきたので、今日はねボックスを紹介していきたいと思います。まあデッキ紹介をしながらですね、今月のランキング戦だとか、私のこうオセロニアへのね希望とか妄想をね語っていければいいかなと思っていますということでですね、こちらがですね私最近使ってるデッキですね。リーダーがムーニアですね。8月のサマーサンシャイン杯、言えてないサマーサンシャイン杯で1000以内入賞してゲットしたコマになります。そしてこのルエドとか、こちらのサディエルも決戦イベントでゲットした S ゴマですね。でこれ最近追加された竜ゴマエイダですね。こちらね、なかなかコンボスキルが3枚以上ひっくり返せるマスで、通常攻撃が 1.6 倍になるっていうね、なかなか優秀なコンボスキルを持ってるんでね、結構フィニッシャーのコンボとして入れています。そしてこちらピリキナータ、この子いいですよね。相手の特殊ダメージが発生した時にこの罠をね返せるようになってるんですけど、最近やっぱりね特殊ダメージがえげつないキャラクターがねいっぱいいるので、その対策としてね結構ね逆転のきっかけとかになっててくれますね。そしてこちらも最近追加されたコマ、フェアリーフェンサー。これ何が強いかって、またコンボスキルが HP が減少した時に最大2400の特殊ダメージを入れられるっていうね、これもね最後の決め手のコンボにねなかなか使えるキャラクターだと思います。ではでは私のコマ箱公開していきましょう。こんな感じ。はい、ということでこちらマスタークラス到達した時にもらったコマですね。ルクセリオン見た目こんなにねかっこいいのに、スキルがね微妙なんだよね。これ多分初期に追加されたコマだから、そういうコマ結構クラスマッチでもらえるコマ多いんですけど、私の希望としてはそろそろなんかこうスキルの入れ替えとかしてほしいなって思うんですけど、見た目こんなにこう強そうなのに、まさかこれね、なんかデッキに入れようとはみんなしない、もったいないキャラクターになっちゃってるんで、スキルの入れ替えしてもらいたいなっていう気持ちはすごくありますね。で、S ゴマはやっぱり私、一番最初、こう、マデッキメインでやってたんで、やっぱりこう、マデッキのガチャに全部ね、ゲットできる星のかけら突っ込んでたんで、やっぱ、マゴマが多いですね。ちなみに、この間のランキング戦でゲットした、スキルを上げるフェアリーね、ドゥルジに突っ込みました。はい。ということで、ベノムがですね、毎ターン、1000のダメージを、毒ダメージを相手に与えるっていうね、スキルはマックスにしました。でもね、最近なかなかね、このドゥルジを出すまで、長丁場になるっていう戦いがあんまりない気がして、結構ね、最終的にすごい強力なフィニッシャーとかで、ビクトリアさんとかね、やられちゃうんで、あんまりね、毒でじわじわっていう戦いも私、最近しなくなったかなって感じですね。で、多分、今月のランキング戦でも、フェアリープレゼントしてもらえると思うんですよ。そしたらね、私ね、このフルカスのね、このスキルを強化しようと思って、やっぱフルカスってどのデッキでも使えるオールラウンダーなんで、多分今後長い付き合いになるんじゃないかなって思うんでね、その期待の意味を込めて今月のねフェアリーもしもゲットできたらフルカスのスキルに全部突っ込みたいと思います。で、あ、そうだ、私この間もらったフェアリーでこちらクリムゾントニトルス、ゴッキルさんのね、スキル、マックス強化したんですよ。これ、元が通常攻撃が 2.3 倍になるだったんですけど、強化しても、私 2.5 ぐらいになるのかなって思ってたら 2.4 でしたね。あんまり変わらなかったんですけど、今回の9月のシルバーラグーン杯は、この、投資印のね、コマを使うとデッキにマイナスポイントがつくってことで、結構ね多分ムーニアをリーダーにしてる人が多そうなので、このもしかしたらゴッキルさん活躍してくれるんじゃないかなって思ってます。で、この辺は結構ほとんども決戦イベントでゲットしたコマたちですね。
はい、そしてね、多分ランキング戦といえばね、もう本当に8月のサマーサンシャイン杯はもうバイセの打ち合いでしたよね。ちなみに私ゲットしたフェアリーでバイセさんでスキルマックスにしました。マックスにしたら最大4200の特殊ダメージを与える。これはねめちゃくちゃ強いですよね。はい、ということでこちら辺もここら辺はねまだ未強化の英語マとかがあって、こんな感じがね私の駒箱の中身です。ということでね、さっきからちょいちょい話してたんですけど、シルバーラグーン杯みんなもうデッキ決めましたか？私ちょっとねいろいろ練習バトルとかで戦わせてもらいながらちょっと考えてみたんですけど、今私の第一候補がこちらのデッキですね。これはちなみに投資印の S ゴマと A ゴマが入ってるのでコストが165で混んでいますね。マイナス5になるので、はい、ポイントとしてはこちらですね。主点同時3枚だけひっくり返せるマスで、相手は次のターン手ゴマでアタックが一番大きいコマしか出せなくなる。まあ言うなればビクトリア対策っていうか、多分こうランキング戦って S ゴマとかあんまり入れられないんで、みんなここぞというフィニッシャーをミウニとかね一つ入れてきてると思うんですよ。まああとアズリエルとかも考えられるんですけど、まあねちょっとね玉物前の方がやっぱりこう出させるには2枚ひっくり返せばいいんでやりやすいんですけど、玉の物前を入れちゃうとこのルエドが入れられなくなるんで、ここはねちょっと主典道場入れてみました。で主典道場を出す前にこのピリキナータ置いておいて、こう特殊ダメージ返すとかうまくはまれば意外にねこれ勝てるデッキだったりするんです、私の中ではね。まあ私の限界なんですけどね、これが。まあ、イメージとしては毒で削るっていう、これも比較的新しいコマですね。インプ毎ターン600の毒ダメージ、これもねなかなかね結構ランキング戦ってやっぱコストが低いんで、みんな HP 低いんで短期戦になっちゃうので、やっぱね早い段階で毒で削っとくっていうのがサマーサンシャイン杯では結構強かったかなってイメージがありますね。一応もう一個組んだんですけど、これは投資印の駒をふんだんに取り入れたデッキですね。 S2 つ入ってます。まあもう見たまんまもう先行でフルカスで削り、あとはもうゴッキルさんとかこの竜駒でうまくこのアリオーシュが入ればっていうね、アリオーシュが早い段階で出てきてくれればラッキーなんですけど、まあ、そればかりは運次第ということで、まあゴリゴリに HP 低いけどゴリゴリにやってしまおうっていうデッキなんですけど、まあでもこっち使うかなって感じですね。はい、そして私の今後のオセロニアのプレイのあり方なんですけど、あり方って別にそんな硬い話じゃないんですけど、前々から結構マスタークラスに到達したら私課金解禁するよっていうお話してたんですけど、ちょっと考えてみて、よく私の動画ずっと無課金でやらせてもらってるんですけど、結構オセロニア始めたばかりの方とかオセロニアを始めるきっかけになりましたっていうコメントをもらってて、私もこのオセロニアすごく大好きなゲームなんで、そんな皆さんがねオセロニアを始めるきっかけとなってるっていうのはすごい自分でも嬉しく思ってて、なのでねやっぱりその最初からさあ課金してやろうって言ってゲームをきっかけに始める人ってすごい少ないと思うんですよ。なのでやっぱりこの無課金攻略じゃないですけど、そういうアカウントあった方がいいのかなってちょっと私の中で考えて、なので私アカウントをもう一つ作ろうと思うんですよ。ランキング戦を頑張ったりだとか、やっぱりいろんなスキルを持つコマを作ってみたい、使ってみたいっていう気持ちもあって、まあそれ用のアカウントももう一個作ろうかなって私の中では考えています。よし、じゃあちょっと一バトルいきますか。一バトルいきますか。使ってみたいよね、ちょっとデッキ戦の駒を。進化杯コロシアム、こちらはですねこれランキング戦に使うデッキでやってみたいと思います。ちょっとアズリエルとか使う人とか出てきてほしいな。なんか今回もランキング戦アズリエルとか使う人多そうですよね。お、出たー、術式出たよ。さあどうしようかな。あ、そうだ、私オセロニア今後ねスタンプもね増えてほしいな。なんかねリリースされてからまだスタンプがね追加されてないので、もっといろんなスタンプが増えたら楽しそうだなと思っています。さあクイルクエン、どのタイミングで打ってくるのかな。結構ね、もうすでにこの盤面上罠がいっぱいあるんで、
さあ、さっき話してたインプ置いてきましたね。どうしようかな。まあ、次のターンでインプはひっくり返せるので、ここは私はイザナミを置いていきたいと思います。いや、どのタイミングで置いてくるかな。3ターン目かな。なかなかね、クイルクエンのスキルって結構自分の最大 HP の 10% のダメージが入っちゃうんで、まあ序盤でも後半でも痛いんですよね。さあ、では私はここはルエドを置いていきましょうかね。よいしょ。俺の身を見惚れるがいい。あ、ここで置いてきそうだな。ここで置かれそうな気がする。あ、置いてこなかった。おやおや、ちょっとこれは相手の出方が伺っていきましょう。まあ、ちょっとここは追加で毒を置いちゃいましょう。ファースト後半で使うつもりなのかな。でも私、あの主典同時いるんで、もしかしたら相手の一番嫌なタイミングで置くことができる。お、置いてきた。術式展開されました。いや、これは本当に踏みたくないんですけど、踏むしかないやんみたいな感じになってますけど。どうしようかな。これは困りましたね。こっちに置いていきましょう。私の言うことを聞いてもらうわよ。この3枚ひっくり返すには相手もここ踏まなきゃいけないっていう状態なんですけど、コンボスキルがマゴマが1倍以上の時に盤面の駒の総数 ×120 の特殊ダメージか。これは特殊痛いですね。さあ、ポチを置かれてと。私の来てほしい駒がこれじゃなかったんだけど、仕方ない、ちょっと置いちゃいましょう。よいしょ。でもまだ何持ってるか分かんないですからね。何持ってるか分かんないのが怖い。さあ、どこに置いてくるかな。あそこに罠を置いてきましたね。相手の HP が残り5070ということで、私は再び毒の駒増やしていきましょう。じわじわと削っていくというね。戦い方です。これで毎ターン1600がなかなか痛いですよね。アズリエルを上回る毒っていう。多分次でこれをとこのターンを耐えれれば次で決めていけるでしょう。お、相手毒デッキだったんですね。でもこれは毒が炸裂する前にこれですね、ワイセで終われると思います。わざとね、このダメージマスを踏んでより特殊ダメージのダメージを上げるっていう。 OK、 はい、勝てました。はい、ということで現在の私のデッキはこんな感じになっております。はい、ぜひね、今月のランキング戦参加される皆様、当たりましたらお手柔らかにお願いします。ということで最後までご視聴どうもありがとうございました。それでは皆さん、さようなら。チャンネル登録をお願いします。パソコンの方は画面の登録ボタンから、スマホ携帯電話の方は画面下のチャンネル登録ボタンからお願いします。